今日はね、こう見てるとね、みんなこう横目打ちでここに来てんので、僕はやばいってこういうふうにやばいって思ってんので、やばいって思って、彼がやばいって思ってこう、なんていうのかな、ここに競争してないのね。でやばいと思ってんの、やばいと思っていいとこ、そうしたそうすると彼は空振りしていいとこっていう形ね。そういう形で、ここをコントロールすることを考えてから、うまくないんじゃないかと思って、自分が安定することを、転換でもそうだけど、自分が安定して、それで一番安定してる形を求めてるっていう形ね。でこうやばいんだけど、こうね、やばいで頭を防いでる、そういう形にしてる。それで自分が安定してれば次のことができる。ここ行っちゃうとできないね。だからこう安定しててそして見てこう、次だどう、自分が安定しててで、こうね、自分が安定してる、そういうことだけ考えてるんですよ。まあそういうことなんだね。じゃあ転換からやりましょう。転換もね、転換もこう来てこね、ここで競争し、転換して競争することを考えてるの、みんな100人で、ここに競争しないで、僕は弱いから安定してることだけ考えてるの。安定してることだけ、安定し、自分が安定してる、自分の安定だけ考えてる。でそれも出てくるかもやってる。でこうね、安定してるんでしょ。だから安定してることだけ考えてる。そういう形で、じゃあ転換からスタートしましょう。競争しないで、持たれちゃったら競争話せないんだよね。でこう来て取ってくるの分かってんので、取ってきたら、来られたらこう切るの、この手とかこの足とかだか、必ず来るの、必ず切ってるから、だから線が必要ってこと。自分が線アトリに来たってしたら知らねえんだよって、自分の安定だけ考えてるの。だからこうやったらもうやられちゃうんだから、あ、強いんだから、彼こうすごい筋肉あって取れないよね。だから彼が来たら知らんぷりしてるので、さよならって、そういう形にしてるの。だからそれがその時に線なので、線で彼が決断してくる時はこういうふうに、ほら、なんていうのかな、自分が安定してることを考えてるから、安定してなくてここやっつけ、みんなここやっつけに、合気道ってまあそういうテクニックがないから、こう来たら自分が安定してることを考えてる。こう来た、決断した時は遅いんだよ。こうだから自分が安定してるの。だから遅いの。こうやって持って、はいどうぞってやってるのは待っててくれるから。待っててくれるからね、この手待っててくれるから、こうやって転換してるんでしょ。で待ってなかったらやられちゃうの、やられちゃってんだから。だからこう自分が安定してることだけ考えてる。そういう形でやってほしいんだよね。そういうふうに言ってほしい。あるの。だから取られちゃったら終わりだと思ってんの。だから取られないように、こういうふうに自分が安定して、上も下も自分が安定してやってるってことで、最初のうちはできないから、こうやって取って持ってもらって、待っててもらって、そしてがっちり持ってもらって、そしてこういうふうに動けるようにしてるんだけど、それはあくまでも待っててくれるからね。受け身の立場だから待っててくれる。こう待っててくれてる。だからこういうふうにできるの。そういう形だから、本当は持たれたらボカってこう引っ張り込んでみたいな感じでこう来ちゃうんだよね。だから持たれたら終わりだと思ってるの。僕は弱いから、弱い。そういうふうにで、上の方と下の方もこういう
下の方も持たれたら終わりだと思って、だから持たれないのに下でこうやってやったら、こうやってやったら離れたら、自分から離れたらこう弱いの。だから自分の中に入れとくの、こう自分の中に入れとくの、この中に入れてって、こう入れてて、こう足で上の場合は上の場合は上ね、こうそういう形ね。それで上と下とやってみましょう。待ってるとこう来ちゃうんですよね。だこういうふうに出して待ってないの。だから決断した時にはいないの。そういうふうにやってないとダメなの。あの待ってる、こう見てると待ってるんだよね。見てると、だから見てない方がいいので、見てないの、全然こうほら見てないでしょ。こうやって見てたら、ずっと見てたらこの手をコントロールしようとしてるから、相手はコントロールできないんだから。だからこう来たら関係ないの、関係ないの。あのなんていうのかな、こう見てるのは良くないからね。それからなんだっけな、だ待ってないの、こうやって見てないの、見てないの。だからこういいの、こうやってで、あの声とか動かないの、声とか動かないの、動かないの。だからこう足は動くの、足は。だからこういうふうに近づいちゃう、こういうふうに近くに、そういう形ね。それでどういうふうにやろうかなと思ってるんだけど、こういうのやろうかなと思ってるのね。こういうのねこう来て、こうやってこの手やるの。こうやって入ってきたらやられちゃうの。普通はこうやってやって、こうやってやって当て身でボカって相手をやっつけれれば入れるよって、ここの下入れるよって言うんだけど、僕のやり方はこういうふうに来たら、こういうふうにほら、こういうふうに後ろを見てるの、ここを見てるの、こうやってこうやってこうやって。そしてこう来てるからね、こう近いの、近くから入るってこと。こういうふうに入ってないの、こうやらしたから、こういうふうに入って、四角、ほら四角、この手使えなくなるよね、この手こういうふうに来てるから。そして自分がこう、そして近い、ここ近い、そしてこういうふうに出るって形ね。そしてこう近いの、こう四角見てるの、四角、これをこういうふうに離したらやられちゃうところ、ああやられちゃうってこと。でもこういうふうに近くに来てるから、でこういうふうに、そうするとこの手、この大事なのはこの手なの、大事なのはこの反撃の手、この手だからこういうふうに来てるから、この手は使えないの、こうに来てるから。そしてこういうふうに、こういう形ね。じゃあちょっとやってみようかな、こういう形ね、こういう形これはこう離さない、近い、そして背中、この四角見てる、そしてスッと入る、そういう形ね。じゃあやってみよう、どうぞ。これどっちかって言ったら墨落としなの。墨落としで持たれちゃったら終わりだから、持たせないの、こう見せてんだけど持たせないので、墨落としなの。これ墨落としってこういうふうに、墨落としでこういうふうに落としてんだけど、落とす前にこういうふうに入っちゃったの。だこれは墨落としっていうのはこういうふうな形、こういう形。そしてこの時にこう来たら枯れちゃうの。だから墨落としっていうのがこう出して、こう出して、でそれかこう、それでその時に入るんだけどその時にこういうふうに入ってるの。だから墨落としの稽古をやった方がいいかなと思ってるのね。でこうやってやって、こう墨落としてこうやって、こうやって、この手が気にしてんの、この手だから、こういうふうに来て気にして、で下
こうやって下、あーちょっと同じね、同じこうやってやって下ちょっとダメだ。まあそういう感じね、そういうこう来てこう後ろ、そしたら下で、下はこの自分の足の下、向こうじゃない、あこっちじゃない、こっちやられちゃうから、こう来たら自分の下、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 そしてこうね、近く来てんだけど、自分の下、自分の下、自分の下にこういうふうに来て、自分の下に落としたり、そういう形で墨落としからやってみましょうか。どうぞ。あのね、下はこっちじゃ、こっちじゃないんだよね。僕が行けるとこまで行って、そして彼の下が見えて、初め落とせるようになってから落とした。だからこっからは落としてないんですよ。スタートしてないの。スタートはあくまでもここに来て、それから下、それから下。だから手はあっちじゃ、あっち上や下じゃないんだから、下ってのはここなんだから、ここまで来ないとできないの。それから下なの。そういうふうに そこだけちょっと見てるとさ、こういうふうにやって、わあっできこないで、こうやってやってるんだよ、やってんだよ。ではもう少しやってみますか。今の説明は良くないっていうふうに言われちゃったからまあね、あの彼の説明だと、こう取りに来た時に、あ終わった時に1だっていうの。それで普通はね、こう取りに来て1、2って、それから2になってからこういうふうに落としてじゃあ遅いんだよっていうことを彼は言ってたのね。で説明良くないって言ったんだけど、みんなそういうふうにやってるっていう。で僕の場合はこう切って彼が決断した時にはもうここに入ってるから、だから1で終わってるっていう、そういうことを言ってたの。だからこれを1、2ってやると、こうなっちゃうんだよからね。だから1の時にこう位置を取ってんの、それからそれだ、1で終わってるってこと。ちょっと説明が難しいんだけど。じゃあ僕に説明します。上田先生の技ってこう取りに来てもうその時でもう1で終わってるの。だからだけどさっきの上田先生の説明だと1、2、3って段階が ある説明をしてたんだけど、やってる技は全部1拍子なんです。だから途中で段階を持たれました、入りました、下ですってやってるとなんか遅いんですよ、やられた感じが。時間があるっていうか、だから持った時にはもうやられてるっていう。だからそこを見た目のスピード、見た目的にはなんかこう1、2、3ってやってるという説明をするんだけど、実際は1で終わってるっていう感じです。っていう感じだそうです。まあ、あの説明が悪かったそうで、あのそういうふうに考えてやってください。どうぞ。説明がうまくないんですけど、まああのなんていうの、決断した時には終わってるって形、決断してこう振りかぶって打っていくんだよね、ここね。その時には終わってんの、こうやって終わってんの、終わってんの、見てないよね、全然見てない。彼のことをこうやって見てて、あーってタイミング合わせるっていうのはないの。上がってきたらもうこうやって全然見てなくても、見てなくてもこうやって上がってたの。そしてね、こうだからなんていうのかな、タイミング合わせると1、2になっちゃうので、千だとか五だとか言ってんだけど、もう始めてきた時にもう終わってんだもん。だから上がってきた、上がる、こうやってって手こうやって見せててね、こうやって取りに来た、決断して取りに来るんだよね。取りに来た時は終わってんの、終わってんの。そういうふうにやってほしいんだよね。だからこういろんなことができるの、こういろんな、もう終わってるから、あの取りに来た時は終わってるって形、取りに持たれたらもう全然遅すぎる。だからもうここの段階で終わってんの。
もう心の中で終わってんの、この段階で。もう全然、だから礼した時にもう終わってるって言ってますよね。だからこっからお願いしますって言って、お互いに掴んでからってんじゃないんだから、もう始まってんだから、こう 始まってるからこうやってこうやって、で自分の下ね、そういう意識でちょっとやって、あのいろんな技ね、あの今までこうこうやってやって、はいどうぞっていうのは待っててくれるから技かかるんだけど、こう普通はかからないから、普通は離れて決断するときにはもう終わってるっていう、そういうふうにやらないとダメなんだよね。あの、うん、だから決断したときはもう遅いの。だから決断される前に終わってるっていう、まあ決断してこう見せ、決断して終わってんだもん。だそういうふうにやって、そういう考え方でやった方がいいと思うんですよね。で転換やってますけど、あのいつも最初に転換やってますけど、自分が安定してて、その時に崩れてない、自分が崩れてない、姿勢がまっすぐで、でまっすぐでこういうふうに、あの足が自由で、自由の追求だとか場所の取り合いだとか言ってるんだけど、要はその線だっていう、その先に終わってるっていうのの後にくっついてることだから、そういうことってね。だから そういうことをよく、考えて、いろいろやってください、どうぞ。じゃあ終わりますけど、あの彼が説明したいらしいんで、どうぞやってください。ちょっと説明させてもらおうと思います。あの上田先生のやり方とか説明ってちょっと難しい。だけど上田先生がやってることは難しくて、その上田先生がこういうふうにやる、こういうふうにやるって言ってたよなーってやってると、考えれば考えるほど段階ができちゃう。ちょっと上田先生のやり方っていうのは、もういいところに入る。だけど力んだままじゃ絶対いいところなんか入れないんですよ。だからもう手なんか捨てといて、いいところに入るかしか考えてないんです。でこれで1なんです。21で終わり。だけどさっきやったその積み落としなんかは1、2、3でこれじゃできないんです。持ちに来た時点でもうそのいいところに入るのも1の途中なんです。全部が1の途中だ。もう終わった時が1で、決断した時には終わってるって言ったけど、終わってるって表現というよりも、僕としては最初から最後まで勝ってますよ。もう余裕なんですよ。もう会いたい人の時からもう俺勝ってるよ、勝ってんの弱いふりしてるけど勝ってんのっていう気持ちでやってるんですよ上田先生は。だけど俺は弱いかなとか言うと、そういう気持ちに多分皆さんなっちゃうんだけど、弱いっていうのはただ単に言ってるだけで、全然弱いなんて思ってないです。最初から最後まで勝ってるんですよ。愛した時点から、もう勝ってて、愛持ってきた時は終わってますよ、勝ってますよっていう感じなんで、あまり難しく考えちゃうと、持たれた、ここに入って、ここやってますよっていう、頭が硬くなってると、体も多分硬くなっちゃうんですよ。入れないんですよ。いいとこ入ろうって思ったって入れない、硬くて入れないし、いいとこ入るために力んでて、上としかしか考えてないって上田先生言ったけど、もう本当にもう手なんか力んじゃいないんですよ、入ってもっていうような感じだった。でも間違ってないです。間違ってないです、はい、あの要はね、だから、まあ決断とか言ってんだけど、決断は良くないっていうふうに、決断っていう言葉は決断してこう男が終わってるとかっていうのはすごく難しくて分かんないっていうふうに言ってたんだけどね、あのやっつけてやろうと思って彼にこそ来た時には終わってるっていうことね。で終わってんの、そういうふうに、そのことしか考えてないってことで、こういう見てるとね、大体こういう手競うとかしちゃうんですよね。で競ってダメだったら、ダメだこの手来るんだけど、ダメだったらやめてをやめるってこと。
失敗する、やめるってこと、やめる。で、見てないの、見てないの、全然相手のことなんか、相手のことなんか見てないの、見てないの。そういうふうにやってんだよね。まあそういう形でね、こうね、見てないの、見てないので、こう手があるから、自分の前に手があるから、こう手を持ってきて、で、手見てないんだけど触るから、触るから、触るから、こう見てないんだけどね、そういう形ね、そういう形にしてんだよね。まあ難しいことやってるみたいに見えるけど、やってることは簡単なんですよ。あの、簡単ってのは、彼が言ってるのは、なんだ簡単だなって、そう前からそういうふうに言ってたよねって、簡単だよねって言ってたんだけど、まあそういう話、簡単なことを難しく考えてからできない。あ、そうそうそう、だから簡単なことしか考えてないの。だからあんまり頭で考えても難しいから、俺先生って簡単なことやってるよねって思いながら真似しようとしたのがいいのかな。じゃあ終わりましょう。はい、終わります。はい、ありがとうございました。